今日はソレイユの一家に来ました。テントを立てていきます。じゃあ早速立てていきましょう。やば、倒れてる。これ倒れちゃうね。完成です。
いや待て、おい、よいしょ、完成しました。意外と早くできました。すごい。どうしよう。ちょっと上椅子。おいしょ。おいしょ。まあまあしか。これからお風呂へ入っていきます。この前観覧車がすごかったんですよ。じゃあその衝撃映像をご覧ください。カシャクしてせーの。今日5時半
向けだったので、もう7時半だけど寝ます。おやすみなさい。おはようございます。これからテントを片付けていきましょう。